おい、あ最近お前体調悪いんか？なんで？食べづらそうにしてあ口呼吸になってるじあ、マジでゃん。味がしないんだよね。鼻詰まりか？花粉症の鼻炎がね、うん毎年ひどくなってるんだよね。じゃあお前、うん薬剤師さんに相談して買える、んあれぐらい FX プレミアム知ってるか？アレグラ FX プレミアム？辛い鼻詰まりには、うんプレミアムだよ。プレミアム？あなんか聞いたことあるけど、プレミアムがあんの？そう。どこで買えるの？それはお前、薬局で、うん薬剤師さんにお尋ねください。ドラッグストアね。そう、ピンポーン。